か会場がどよめいていたんですけど。どよめいてましたね。どよめきとちょっとね笑いも起きていて盛り上がってましたよね。そうですね、僕年齢的にも体型的にも完全にアウェーだと思ってきたんで。いやでもありがとうございます、応援していただいて。いやいや皆さん楽しんでます。さあまずは板垣さんから、ね、会場の皆さんにご挨拶をお願いします。はい、静岡の皆さんこんにちは、お会いできて嬉しいです。すごい手振ってますよ皆さん。投げキス、肌がめちゃくちゃ綺麗。かっこいい。とんでもないです。ありがとうございます。どういういい生さになるか本当に本当に楽しみで、はい、仕方ないです。ありがとうございます、はい、さあ小手さん聞かせていただきましょう、はいはい、ランウェイを歩いたそのお気持ちいかがでしたか。いやもう本当緊張しかなかったんですけど、もうリヒト君の歩幅が大きくてなんかどんどん行っちゃうから。すみません、ごめんなさい。先に先にやっぱガンガン行くんでびっくりしちゃった。いい直政だからね。先陣を切って前へ前へと行っちゃうんですかね。決めポーズは何か相談されたんですか。本当に僕何やったらいいか分からなかったんで、リヒト君にちょっと袖で何ポーズしたらいいかなって言ったら、そしたら若者のピースこう逆ピースをやったらどうだって提案してくださった。ごめんちょっと何やったらいいか分かんなくて、で僕ちょっと手首が硬くて完全にできなかった。結構無理してたんですね。推しなんで。いやいやいや。でお二人がお召しになっている衣装が SDGs 推進 TGC 静岡にちなんでサステイナブルなアイテムを取り入れたスタイリングになっているんですが、板垣さんどういうことでしょうか、はい、サステイナブルなアイテム。これが漁網漁をするときに使うときの網を再利用して作ったもので、今日はちょっと漁師スタイルで来ました、網、網網なんだね、はい、漁網を使って再利用してお送りしたものです。でもすごいスタイリッシュ、かっこいい、ね、スタイリッシュになるもんですね。小手さんはどうなんでしょうか。僕はですね、リサイクルならぬアップサイクルと申しまして、その着古したお洋服を一旦生地の状態まで戻して、でそこから服として再構成するみたいなことをやってまして、このスーツ自体は僕も以前着てたものなんですけど、ご自身のチェックの部分はちょっとどこか存じ上げない女性のスカートだそうです。そういうのをこう組み合わせて新しいお洋服を作る。いやおしゃれですね。そういうブランドなんですね、はいはい、で先週スタートしたばかりの NHK 大河ドラマどうする家康ですが、小手さんこの大河ドラマの撮影現場の雰囲気っていかがですか。もうね1話放送されましたけれどね。そうですね、もう和気あいあいと申しますか、本当に殿と三河の家臣団の関係性が非常に良好でですね、うん、何ですかね、男子高校生の部室かよっていうぐらいな感じの盛り上がりでやらせていただいております、小手さんも結構 いじられてドラマ内で、まあ、そうですね結構いじられてますね。和気あいあいと今殿のお話がありましたけど、まさにその徳川家康は人生を振り返ってみると、駿府でも子どもの時、その子からも壮年期、そして晩年と3回過ごされましたけども、板垣さん今回静岡にいらっしゃって、これはやっておきたいなということをもしあればシェアしていただけますか。そうですね、まあ僕が演じる井伊直政も飯野屋で生まれて、飯野屋も静岡浜松ということで、やっぱそこはね外せないとこですけど、やっぱご飯美味しいもの食べたいですよね、はい、たくさんありますよ、ねね、何がいいかな、 うなぎとかしらす丼とか、 おでんもいいし、おでん、ね、おでん、はい、いろいろ食べたいものあります。ぜひとも食べていただきたいと思います、はい。